ジムニーさんからいただきました。ありがとうございました。いただきます。富士山。今日は本栖湖でね、キャンプしてます。ジムニーさん。じゃあ、やすさんにもちょっとあげたいと思います。いいの？いいよ。ジムニーさんから。そうそうそう。いい音すんね。するね。いただきます。お、甘い。うん。い。飲みやすいね、ストレートでも。ありがとうございます。いただきました。ジムニーさんに乾杯。